大丈夫よ、喋って。ママね、ゆりちゃん今ただいまって。ねねたち帰ってきたらさ、お風呂の準備してお風呂行こっか。どこ行ったの？トイレ。あ、トイレか。ゆりちゃんも寒いんじゃないの？大丈夫？パパめっちゃ寒いよ。体力ありすぎやろ。よりちゃん、パパよりちゃんとお風呂入りたい。早く。